さあ、そろそろ皆さん、ベイスターズファンの皆さん、お待たせいたしました。花火の打ち上げの時間がやってきました。神宮名物花火の打ち上げ、この夏最後の花火です。エンパワーメントということで、エンパワーメントのですね、緑に合わせた緑の花火が上がりますからね、皆さんどうぞ一緒に楽しんでいきましょう。今日も一緒に5、4、3、2、1、ファイヤーと叫んで花火を打ち上げたいと思います。そのその皆さん、ベイスターズファンの皆さん、準備は OK ですか？はい、ベイスターズスタジアム DJ 南さんも一緒にレッツカウントダウン、せーの、5、4、3、2、1、ファイヤー！風の関係で燃えかすがちょっと飛んできております。皆さんちょっと注意してくださいね。以上、花火の打ち上げでした。この後も応援よろしくお願いします。スワローズ選手の交代をお知らせいたします。ただいまの会に代打いたしました